回はこんな感じでゾウの家族が笑顔になるような泥遊びをします。今回私がやってきたのはエレファントプライドサンクチュアリーです。このゾウの保護区には生後9ヶ月のゾウの赤ちゃんがいます。このゾウの保護区にはおばあちゃん、お母さん、赤ちゃんの3世代のゾウの家族が自由に住んでいます。このゾウの保護区には泥の池もあります。私たちは水着に着替えてゾウの家族がやってくるのを待ち構えます。泥はゾウの肌を紫外線や乾燥、寄生虫から守るために利用されます。ゾウは毎日肌に泥を塗ります。母親ゾウが私の目の前でおしっことうんちをし始めました。不思議と汚いという気がしません。これが泥の池です。池の奥の方は水深が深そうです。ゾウの家族と泥遊びの開始です。ゾウの赤ちゃんもやってきました。ゾウは肌に泥を塗られるのをこのように待っています。ゾウたちもたくさんの泥を浴びて気持ちよさそうです。他のゾウの保護区でも泥遊びをしたことがあるんですけど、ゾウの肌に泥を塗るのはとても楽しいです。ゾウの赤ちゃんがおしっこをしています。ゾウたちが泥の池でくつろいでいます。ゾウの赤ちゃんが母親と同じ体勢でくつろいでいます。とても可愛い光景です。
だからそうか。ゾウの赤ちゃんがとても楽しそうです。記念撮影もできます。ゾウの赤ちゃんはここでも楽しそうに遊んでいます。私たちの泥遊びは15分間でした。とても楽しくてあっという間の15分間でした。この後みんなで大川に移動してゾウの家族と水遊びをします。